なんという寒さだ。吹雪の白さの先に目を凝らすと、そこには、氷海の流れる大河が広がっていた。流氷に乗れば、かろうじて移動はできそうだが、望み通りの方角に進めるとは限らない。退路の確保が難しいことを念頭に入れ、慎重に探索を進めるべきだろう。異界から来たらしい冒険者たちが、寒さに震えながらキャンプをしている。この辺りは吹雪に視界を遮られるせいで、探知呪文が切れてしまったら、魔物の判別が全くつかない。おまけに宝箱にも持続魔法を打ち消す罠が仕掛けられていることが多いから、せっかくかけた照明や探知の呪文が頻繁に消されちまう。明かりだけでも確保するため、松明やランタンを多めに持ってきた方が良さそうだ。白い服装の少女たちがいる。その風貌は儚げで美しく、透き通るような肌をしていた。そなたら冒険者には、一応説明しておいた方がいいかもしれんの。この氷河には、あたしらと似た姿のスノースピリットという魔物が出没することがあるが、あたしら雪妖とは関係ないから誤解せんでおくれ。あたしら雪妖は妖精で、肉体を持っている人類、スノースピリットは精霊で、自然の力に意志が宿った魔物。といえばわかりやすいかの。たまに、スノースピリットを不死怪物だと思い込む者もいるようじゃが、さっき言ったように精霊じゃから、覇者の力や聖水は効かないぞよ。武器や火の呪文で戦うと良いじゃろう。白い服装の少女たちがいる。その風貌は儚げで美しく、透き通るような肌をしていた。暗黒魔法の使い手ならご存知かもしれませんが、寒さや暗さという現象は、負の魔力によって引き起こされます。寒さは熱を失わせる。暗さは光を打ち消す。といった原理ですね。この辺りは、もともと暗くて涼しい場所だったのですが、氷海の神が現れてから、負の力がより強くなりました。強い負の力が渦巻いている場所に足を踏み込むと、照明や持続呪文が打ち消されてしまいますから、気をつけてくださいね。白い服装の少女たちがいる。私たちは異界のものじゃないわ。もともと、ここに暮らしている雪妖の一族よ。私たちは、生まれつき負の魔力が強くて、他の力を扱いやすく沈めることが得意でね。千年前のご先祖様たちは、魔法王国から頼まれて、様々な品に呪文の力を込める仕事をしていたのよ。魔法王国が滅んで、異界の神々が現れるようになってから、そういった品物は散り散りになってしまったけど、この地域の魔物が持っている可能性は高いわ。欲しかったら、狩りをしてみるといいんじゃないかしら。苦しい感じの武装集団がいる。俺たちは魔導騎士団、剣先から火の玉を放ち、自分に強化魔法をかけて敵陣へ殴り込む、大陸中から恐れられた最強の戦闘部隊だ。この熱い魂は、氷結地獄なんかじゃとどめることはできねえ。幽霊になってこの世に舞い戻ってきてやったぜ。そういやさっき、レイアード殿下がやってきて。君たち、僕に忠誠を誓う騎士団なら、僕の邪魔をする神々や冒険者と戦ってよね。とか言ってたけど、あんたたち強そうだから、レイアード殿下ときっといい勝負になるよな。そんな熱い戦いに水を差すなんて野暮な真似できねえぜ。あんたたちも頑張れよな、応援してるぜ。古めかしい鎧を着た男の霊がいる。魔法王国の騎士だろうか。レイアード殿下が暗殺された後、我が国の貴族たちは王の座を狙い内戦を始めた。
破壊の魔法が飛び交い、生ける兵器として、魔物どころか異界の神々すら放たれた。そんな戦いが国の至るところで繰り返されたのだ。魔剣シャルンディアを手に入れた貴族たちは、己の野望のまま、政略と、それが生み出す無限の魔力を利用した。だが彼らには、それを正しく制御するための心の強さが足りなかった。いや、その貴族たちだけではないのかもしれぬ。我が国は、自分たちに扱いきれぬ大きな力を持ったせいで滅んでしまったのだろうな。高貴な雰囲気の美しい女性が、赤ん坊をあやしている、魔法王国の親子の亡霊らしい。女性は微笑みながら君たちに会釈した。レイアード殿下は、亡霊として蘇った私たちが冥府の神に支配されぬよう、この隠れ家を用意してくださいました。ここでは、私も、生前のように魔法を使います。ご希望なら、天意の呪文で、皆さんを氷河の入り口までお送りできますよ。お帰りの際は、いつでもお声かけくださいね。黒髪の男前な青年がいる、古代貴族の幽霊のようだ。お前たちの事情は把握している。レイアードを追っているのだろう？奴と俺は腐れ縁でな。国のために協力することもあれば、意見の衝突が決闘にまで発展したことも少なくなかった。レイアードは本人の強さよりも、一部の魔物を従える才能が厄介と言えるかもしれん。奴との戦いが予想されるならば、集団戦闘、そして長期戦闘の準備を怠らんようにな。負の力を強く含む、猛烈な吹雪が巻き起こった。炎の鎧をまとった豪快な戦士と、気難しそうな表情をした神秘的な雰囲気の青年がいる。二人の男はこの付近で、異界の魔物を蹴散らしているようだ。炎の鎧の男が君たちに気づいた。おっと、あんたらはこの世界の住人か。それも、地上から来た、今の時代の人間のようだな。神秘的な青年が口を開いた。闇の女神が言っていた冒険者たちだろう。強い運命の力を感じる。ならば、と、彼は君たちに、美しく精巧な羅針儀を差し出した。これを持って行くがいい、妖怪の神による地形偽装の結界を破ることができる品だ。そいつが反応した場所の先には、間違いなく妖怪の神がいるわけだ。戦うなら進めばいいし、出くわしたくないなら引き返せばいいってこったな。冒険者たちよ、妖怪のカゴが共にあるよう祈っているぞ。ついでに炎のカゴもな、この氷河は全域が寒くて暗いから、気をつけていけよ。君たちは、なぜだか急に寒さが和らぎ、視界も開けたような気がした。
大きな流氷の上に、黄金の竜と白いローブの女がいる。竜が氷河の水面を覗き込み、舌足らずな可愛い声で言った。うーちゃん、あの長いのは何な？蛇？白いローブの女が優しく答える。あれはですね、長いけど蛇じゃなくて、お魚なんですよ。あんな長いのにか？変なんなぁ。あれはレガレクス。竜宮の使いとも呼ばれる、古代魚の一種です。強力な稲妻の魔法を放ってくるので、怒らせないようにしましょう。そうか、危ないやつなんなぁ。竜は残念そうにうなると、他の獲物を探し始めたのだった。氷の裁きの間。氷でできた様々な拷問具が一人でに動き、霜の降りた亡者たちを攻め災難でいる。彼らは、権力に目がくらみある人物を暗殺したこと、内戦を引き起こし、自らの国を滅ぼしたことを懺悔し続けていた。だが彼らがこれ以上死ぬことはなく、拷問が終わることもないのだった。レイヤードが氷の壁に閉じ込められている。彼は助けて欲しそうな視線を君たちに向けてきたが、その必要はない。無視して進んでしまおう。斜面が急な雪山がある。無理に登ろうとすると、滑落して氷の海に沈んでしまいかねない。突如、君たちの持つ、光と炎の羅針儀が輝いた。すると、雪山は幻だったかのように消え去った。凍りついた魔物たちの死骸がある。光と炎の羅針儀は北の方角を指し示している。凍りついた魔物たちの死骸がある。光と炎の羅針儀は北の方角を強く指し示している。凍りついた魔物たちの死骸がある。光と炎の羅針儀は北の方角をとても強く指し示している。